いや、やっぱ東京暑いんで、これつけてちょっとでも涼しくなるように熱中症対策ですね。はい。日差しが強いので、日傘、これ普通の雨傘なんですけども、日傘として日差しを避けて、あとはこれですね、ちっちゃい扇風機で対策をしてます。に対してうちの18度なので10度違うので、かなりしっかりとひんやり感を感じていただける。でこれ透明から凍るで、ずっと首につけてるとだんだん溶けてくるんですよね、こうやって。でやっぱり暑さ対策で皆さんも言われてて、で結構やっぱり日本の熱中症かかって亡くなられる方とかもいるので、やっぱり個人もそうですし、企業の方も熱中症対策に年々力を入れていってるっていうのは、お問い合わせの数的にもすごく感じてますね。やはり女性の持ち物という一般的な印象があったので、なかなか男性は恥ずかしいというのがあったと思うんですけども、最近はもう恥ずかしいとか言ってられないというところで、もう刺さなきゃ本当にもう最初に使っちゃうともう話せられなくなりますので、そういう人がだんだん増えてきたのかなと思ってます。完全に見えないですよね、光が。